住宅用火災警報器の説明です。住宅用火災警報器は消防法により設置が義務化されており、各居室、階段の上部、キッチンに関しては別の感知器が設置されております。火災が起き、煙が発生すると、報知器が感知して警報音を発します。また、警報器のバッテリーは10年くらいが寿命と言われております。蓋を回すと外すことができますので、量販店等で専用電池をお買い求めいただき、電池交換を行ってください。